どうも皆さんこんにちは。札幌で一番美味しかったのはジンギスカン、ウプ主のヨッシーです。ウプ主のお土産のジャガポックルをたくさんいただきました。ゆっくりの霊夢です。というわけで無事東京に帰ってきたので今回もやっていきましょう。今回紹介する映画はこちら、体探し。人気小説の映画化ね。ウェルザード先生によるホラー小説、体探しの実写映画化で、夜になると学校に集められ、少女の姿をした怪物に殺されるとその日の朝に戻るというループに閉じ込められた6人の高校生たちが、ループから脱出するため学校に隠された少女の体を探していく物語だね。監督は暗殺教室、太陽は動かないなどの弾み栄一郎。出演は橋本環奈、前田郷敦、山本舞香、神尾楓珠、大悟小太郎、横田真由などでございます。というわけで行ってきました実写版体探し、札幌の映画館で見てきました。わざわざ旅行先でも映画見てくるって相当ね。ちょうど時間があってホテルからも歩いて行ける距離だったので。それでもこんな地雷集すごいやつ選ぶ物好きはウプ主ぐらいだと思うけど。まあ僕も見る前は正直あんまり期待はしてなかったですけど、いざ見てみた結論としてはそこまで悪くなかったと思いますよ。え、マジで、意外にも実写化成功ってこと？まあ見る前のハードルが相当低かったというのもありますし、いろいろと難点も多いので賛否両論になると思いますが、いいところもちゃんとあって僕は割と楽しめましたよ。それはちょっと意外な結果になったわね。ちなみにウプ主って原作とかは読んでるの？原作は動画投稿サイトの携帯小説なんですよね。原作小説は読んでませんがジャンププラスの漫画版は読んでて、最初の体探しを描いた第一夜のところまでは読んでます。一応漫画版は概ね原作通りらしいので今回は漫画の方を基準に話していきますね。了解、それで実写版は漫画版と比べてどうなの？結構大胆にアレンジしまくってますね。体探しのルール、キャラクター、ストーリー展開とどれもオリジナル要素がかなり強いです。改変が多いとファンが怒りそうだけど大丈夫なの？まあうまく映画向けに改変してるところもそれなりにあると思います。まず体探しのルールが実写版ではかなり単純化されてますね。原作にあったいくつかのルールが消えてかなりシンプルになってます。例えば赤い人に殺される行為として、赤い人を見た後に振り返ってしまう、赤い人に捕まって歌を歌い終わると殺される。といったルールがあるんだけど実写版ではこういったルールは消えて見つかったらシンプルに殺されます。実写版の方が容赦なく殺しに来てるって感じね。あとおなじみの赤い人が〇〇に現れましたというアナウンスもなくなってます。それだと赤い人がどこにいるかわからないからなかなか怖いんじゃない？それにルールを単純にしてうまく短い尺に収めてるわけですし、映画にする上ではこれはいい選択だと思いますね。原作通りにルールを全部詰め込んでも活かしきれない可能性は高いですし、それならいっそのこといくつかのルールを捨てるというのはいい判断だと思います。原作の全てを映画に収めるのは無理だからどこを入れてどこを捨てるかの取捨選択って大事よね。その点この映画はしっかり取捨選択してるってわけね。原作だと次の体探しに向けた設定とかもいろいろあるんだけど、一応本作だけである程度畳めるように無理に風呂敷を広げなかったのも良かったと思います。次にキャラクターに関してですが、半分ぐらいは原作のキャラ設定を踏襲してますが、もう半分ぐらいは映画用に大きくキャラ改変されてますね。正直ここまでキャラ変するんだったらいっそのこと全員オリジナルキャラでやってもいいと思うぐらい、原作の杉本健二ってキャラが本作だとオリジナルキャラに変わってるわけだし、最初から別キャラにしておけば原作のイメージを引きずらずにスッキリすると思うんだけどね。原作改変を嫌うファンは多いけど中途半端にいじるぐらいなら元から変えちゃう方が良かったりするかもね。まあ今回の改変にはそれなりに意味があるからまだマシではありますね。ただどうせなら橋本環奈演じるアスカの無視されてたことや、大悟小太郎の翔太のいじめられてた設定ももうちょっと活かして欲しかったところではありますが、ただこの辺の細かい改変より一番大きな違いは、この映画がホラーの皮を被ったキラキラ映画ってことですね。え、キラキラ映画ってあれだよね。イケメンと美少女の恋愛映画とか青春映画とかそんな感じの。はい、そのキラキラ映画です。もちろん序盤の方、2回目の体探しぐらいまではホラー映画やってるんですけど、中盤はもうみんなノリノリで青春を謳歌してて、あれ、これって少女漫画原作だったっけ？と思うぐらいキラキラしてました。いやいや、体を全て探すまで毎晩化け物に殺される異常事態にいるのに青春を謳歌って、この人たちどんだけ強靭なメンタルの持ち主なのよ。まあ青春要素を入れること自体は悪くないとは思うんですよね。こういった青春描写を通して6人の絆、団結を描けるわけだし、ただやっぱり霊夢さんの言うようにこの6人が置かれてる状況って相当ヤバいわけですから、ここまで行くならその異常事態に慣れちゃってやけくそ気味になるとか、もしくはその状況から抜け出す希望が見えてきたとか、そこまで来てようやくむしろこの状況を楽しもうとか思えると思うんだけど、この映画だとその段階に入るまでが早すぎて、もう2回目の体探しが終わった段階からみんな仲良くなるし、赤い人から隠れてる時に女子同士でじゃれ合ったりとかしてて、殺されることに対する緊張感とかが全然ないんですよね。何十回も殺されてたら慣れてきちゃうのもわかるけど最初の方からそれなのはすごいわね。
漫画の方だと仲間を身代わりにしたり役に立たないのを責めたり、極限状況における人間の醜い部分をしっかり描いたりしてるんだけど、実写版だとそういうのが全然なくて、足一つ見つけただけであっさり団結して作戦行動ができるし、いくらなんでもチームがまとまるまでが雑すぎると思います。せめて最初は異常な事態についていけず険悪な関係になるけど、体探しの中で協力していくことで徐々に団結していくという過程を丁寧に描けていればだいぶ印象は違った気がします。そうなっていれば終盤の展開もより生きてきたと思うんですよね。終盤は最後の体である頭を赤い人から奪うことになるんだけど、ここは結構面白いアイデアがたくさんあるんですよ。例えば赤い人がまさかの第二形態になって、まあこの第二形態のデザインはもうちょっとどうにかならなかったのかとは思うんですけど、単純に強くなるだけじゃなくこの第二形態に食われると、ループできないどころか存在そのものが消されてしまうという恐ろしい形態になるんですね。なるほど、これまでは殺されても生き返れるからそこは安心だったけど、終盤は殺されたら生き返れないどころか消えてしまうというのはやばいわね。ようやくゴールが見えたのに敵が強くなった上にその敵から頭を奪わなければいけないという難易度。しかも殺されたら死ぬより恐ろしいことになる恐怖。この辺の追い込み方は良かったと思います。しかも仮に体探しをクリアしたらその記憶が消えてしまうとこも判明するんだ。せっかく体探しを通して仲良くなったのにその記憶が消えたらまたバラバラになっちゃうってことか。それはそれでえぐいわね。クリアできなくても地獄だけどクリアできても大切なものを失う。キラキラな青春描写があるからこそこの辺の絶望も生きてくるところなんだけど、この辺の絶望感をもっと役者の演技や演出なりでしっかり感じさせて欲しかったところです。でも赤い人第二形態との戦いでアスカたちが学校にある道具を活かして、ちゃんと作戦を立てて戦ってたのは良かったです。最近この辺が適当だった映画を見たからそう思うだけかもしれませんが。というかこの映画ホラーとしてちゃんと怖いの。怖いかと言われるとぶっちゃけ大して怖くないですけど、殺される時の残酷描写は漫画よりはソフトですけどちゃんとやってて、橋本環奈なんか一発目は口に手を突っ込まれて頭貫通して殺されてますから、そこそこ容赦ないので悪くないと思いますし。赤い人の見た目や動きなんかも普通に良かったと思います。ただまあさっきも言ったように体探し中の緊張感がないので、怖いかと言われると少なくとも中盤以降は全然怖くないです。あと体探しといえば赤い人に関する謎解き要素もあるんだけど、この実写版だとそこはほぼないに近いですね。女の子が殺された件に関してもあんまり掘り下げられないですし、江本佑が演じてる先生のキャラクターも原作の方だと重要なキャラだと思うんだけど、実写版だとアスカに記憶が消える件を教えるだけで大した役割がないのはもったいないところです。まあ続編の方で描く気なのかもしれませんが。何？またできるかわからない続編狙いの描写とかあるの？みんな MCU 大好きなのか知らないですけどエンドクレジット後におまけがあるので最後まで席を立たないようにしましょう。まあ MCU だけじゃなくていろんなホラー作品のオマージュらしい場面もちょいちょいあるので、ホラー好きの人はその辺楽しめるかもしれませんね。僕はロッカー戦術取ってるキャラがいたりチェーンソーが出てきてたりとその辺はちょっと笑いながら楽しんでました。役者陣はどうだった？まあかもなく不可もなくって感じですね。特にここがすごい良かったってところもなければきついところもない。強いて言えば大悟小太郎の翔太だけやたらとハイテンションなキャラになっててきつかったぐらいかな。とまあ細かいところで気になるところは多いので、いろいろともったいない感じはありますが、なんだかんだ言って僕は割と楽しめた作品ではありましたね。タイムループとデスゲームってやっぱりジャンル的面白さがある程度担保されてるジャンルですし、ただ原作をなぞってるだけじゃなくオリジナル要素も悪くないものが多いので、僕は結構好感を持った実写化でした。続編やるんだったら普通に見てみたいと思える程度には好きな作品です。興味のある方はぜひ劇場でご覧ください。今回はボロクソに言うと思ってたけど意外な結果だったわね。地雷臭すごくてもやっぱ見てみないとわからないものですね。というわけで今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。次回も、ゆっくりしていってね。